はい、試乗の方ですね、行っていきたいと思います。ちょっと今、乗った感じなんですけども、特にですね、足回りだったりだとかエンジンルーム、4等は、感じられないですね。やっぱ 2.7 リッター、あるんですけども、やっぱ走りもすごくいいです。まあ、これ先ほどもちょっとお伝えもしたんですけども、5人乗っても全然長距離、行けちゃう車でもなりますね。で、電気周りも、特に、問題もないです。こちらの車ですね、ヘッドライトは HID に変わってますので、夜間の運転も安心して、運転できると思います。はい、ちょっと曲がってみたいと思います。特に曲がる時もですね、イオン等も、足回りからのイオン等も何もないので、結構状態としてはいいお車だと思います。で、こちらのハイラックスサーフですね、結構、デキ車というか、全塗装も、されておりますので、見た目も結構決まってます。トヨタエンブレム、フロント変わってるのと、フロントバンパーとリアバンパー黒くなってるのも結構、インパクトとしては大きいと思います。で、結構うちもですね、ハイラックスサーフだったり、まあ、今だとランドクルーザープラドですね、結構、売ってるんですけども、やっぱりこのオールペンされたこのベージュっていうのが結構人気色になるので、結構入ってくるとすぐ売れちゃうお車にもなるので、まあ、ぜひぜひ気になる方いらっしゃいましたら、ご連絡いただければ、在庫の確認等もいたしますので、ぜひご連絡の方、お待ちしております。では、こちらの方で試乗の方終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。